次ですね、Facebook 投稿、自分の投稿をする、はい、パターンです。これは、イベントに関することにしたら、必ず投稿してください。はい。これ、僕、師匠からの教えで、毎日やってました。最後の方とか、最後の1ヶ月とか、毎日投稿しました。例えば、こんな感じの投稿してました。最初、イベントやるって決まった時に、こういうイベントをやることになりました。こんなコラボ実現しないです。ぜひ来てください。みたいな。所在は後日失礼します。みたいな。匂わせる。匂わせる投稿をしたりとか、あとは、これは、ビップで特典をつけてるんですけど、その特典の内容を講師がして話してもらうので、その内容を、投稿したりとか、あとはこういうミーティングをしたときに、はい、要するに講師になるとミーティングしましたよ。この内容になりそうなので、ぜひ皆さん来てください。詳細待ってね、みたいな感じで、あとは、講師の方のイベントとかに参加してたんで、その感想を投稿したりとか、はい、してました。で、あとは、師匠の方とミーティングしたりとか、やつですね、これは。で、めっちゃ怒られたんですけど、こういうふうにした方がいいよみたいなアドバイスをいただいたんですけど、それでその内容を投稿したりとか、はい、したりしました。こういったものをやっていくと、これ忘れました。これは、集客活動をしたやつですね。渋谷のスクランブル交差点でチラシを配るって言ってやったんですけど、その時、配るぞみたいな投稿をしたんですけど、これめっちゃ反響がきまして、コメント35件とか来たりとかして、シェアをされたりとかして、だんだん応援してくれる人が集まったというか、はい、そこから申し込みが入ったりとかしてきたので、日々こんなことやってますよっていうのを公表する。例えばホームページ、ランニングページ作るとかっていうのも、今、イベントのランニングページ作ってます。楽しみにしてくださいねみたいな投稿をしておくと、来たい、興味を持った人とかは、詳細教えてみたいな感じになる